18時、花火大会会場である千箱に来ました。今回は有料観覧席を購入しています。実は最初隅田川花火大会に行くつもりでホテルも予約していました。その後この花火大会を知り、有料観覧席1列目が空いていたのでこちらに行くことにしました。なんと席の正面が打ち上げ場所でした。ちなみに隅田川花火大会は何度も行っていますが、この花火大会は初めてです。夕焼けが綺麗でした。オープニング、ミュージックスターマイン、もっとミートミトちゃん。特大スターマイン花火尽くし。
去年も出てた。続いては第1部の最後を飾る特大スターマイン。さまざまな花火が夜空を彩ります。それでは特大スターマイン花火尽くし打ち上げスタートです。
第2部、主玉10発の10号玉。プログラム的なって研究で不況になった。Yeah.
2部のラストは全国大会で内閣総理大臣賞を受賞した花火も打ち上がる主力10発の10号玉です。皆様方に夢と変わるために、野村花火工業が技術の推移を尽くした、オリジナリティやオリジナリティ主力の10発です。まずは上り極道付き恋心変化菊です。続いてイルミネーションです。海外旅行など枕も。ミュージックスターマイン、優しい光に包まれて。
次は第3の振り付けです。ミュージックスターマイン、優しい感じ、優しい感じ、打ち上げスタートです、スタートです。第4部、これなーに？創作キャラクター花火。すごい。
Thank you.
第5部超特大スターマインきらめく星の世界へ6部目
8号玉40連発特大ミュージックスターマイン傍らに咲く花
第6部のライトは8号玉40連発特大ミュージックスターマイン、傍らに咲く花、大空にさまざまな花が咲く、圧倒的な打ち上げをお楽しみください。それでは打ち上げスタートです。スタートです。Thank you.
超ワイド特大ミュージックスターマイン千波湖を彩る日の芸術。本日は第63回水戸黄門祭り水戸偕楽園花火大会にご来場いただきありがとうございます。いよいよ本日のフィナーレとなります。水戸の夜空を見上げるこのひとときはきっと皆様の心に戻った思いが見ると思います。超ワイドミュージックスターマイン千波湖を彩る木の芸術。水戸市出身のアーティスト鈴原優子さんが楽器水戸黄門祭りに合わせて打ち上げます。それでは打ち上げ Thank you.
様お楽しみいただけましたでしょうか。フィナーレは鳥肌が立つほど感動しました。隅田川花火大会よりこちらを選んで正解だったかもしれません。すぐに出て行っても渋滞に巻き込まれるだけなので、少し人の流れが落ち着いてから席を立ちました。ちなみに午前11時にここに着いた時、駐車場は2割程度しか埋まってなかったです。14時時点でも駐車スペースの空きは多くありました。でも15時くらいになると駐車スペースを探してうろうろする車が増えてきたので、満車になったのはこの頃だと思います。花火大会が終了したのは20時過ぎです。私は22時頃まで駐車場で待機してから帰宅しました。この動画が気に入っていただけたら、チャンネル登録、高評価をお願いします。